今日は久しぶりに動画を撮ってみようと思います。最近時計がとうとう調子が悪くなってしまい、時計を作ってみることにしました。で、Amazon で買ったんですけども、こちら時計のムーブメント、コンピューターでいうとハードディスクみたいな役割を持つこういったムーブメントです。 Amazon で買ったんですけども、その後お買い物をしてたら100円均一のキャンドゥさんでも同じようなムーブメントが売られていました。ただ今回 Amazon で購入したのは、こちらと、であとこういった短針、長針、流針と、あとは留め具とかもついてて138円でした。ただちなみに日本製ではなくてアメリカで中国経由で日本で空輸いただいた時計パーツです。こんな感じに仕上がりました。